今から前進して、今これで敵飛行機を捜索してます。これが360度常にぐるぐる回る形になります。で目標を捜索しましたら今のように止まります。止まりましたらこちらの、左手にある発射装置が動きます。発射装置でミサイルを撃つという流れになっております。これが、第9基地防空隊の支援の流れの動きになります。